ペンがすっごい有名人に会った時のお話だよ。ふんふん、ペンペン、ペンペン、かわいい。うん、あれ？あそこにいるの誰だろう？もしかして、もしかして、もしかして。もしかして、あなたは、ミッキーさんじゃないですか？ミッキーさんですよね？ミッキーさんですよね？はは、こんにちは。僕はミッキーマウスだよ。君は誰かな？僕、ペンペンって言います。2歳のぬいぐるみのペンギンの男の子です。君はペンペンって言うんだね。よろしくね。わあ、本物だ。本物のミッキーさんだ。僕、あなたに憧れてるんです。まさかこんなところで会えるなんて思ってなくてびっくりしてます。僕、ミッキーさんみたいに世界中の子供たちのアイドルになりたいんです。君はとっても可愛いペンギンだから、君もすぐにみんなのアイドルになれるよ。僕はそう思うよ。はは。聞いた、みんな、ミッキーさんが僕のこと可愛いって言ってくれてる。わあ、ジェラトーニちゃんだ。可愛い。ジェラトーニちゃんに会えるなんて僕ついてる。そっか、ミッキーさんとジェラトーニちゃんはここで待ち合わせをしてたんだね。写真撮らせてもらってもいいですか？はは、もちろんだよ。よし、じゃあよろしくお願いします。はは、僕たちはもうすぐパレードの時間があるからもう行かなくちゃ。今日は会えて嬉しかったです。ペンペン感激。そうだ、握手してもらっとこう。ミッキーさん、これからも頑張ってください。ありがとう。君もこれからも頑張ってね。ミッキーさん、さよなら。あー、ミッキーさんに会えるなんて僕幸せ。あ、ママだ。ペンペン。ママ、聞いて聞いて、さっきさっきミッキーさんに会ったんだ。ミッキー？そうだよ、ディズニーランドのみんなのアイドル、ミッキーマウスだ。おいの、おいのの。ママ、わからないの？うん。ママ、ミッキーさん知らないんだ。おいろろ、ペンペン、ミッキー、ノノノ、ペンペン、ナンバーワン。ミッキーはわからないけど、ペンペンの可愛さはナンバーワンだよって。うんうん。ママ、ありがとう。ペンペン、可愛い。ママは僕のことナンバーワンって言ってくれるけど、これからも可愛いペンギンになれるように。ペンペン。